っちかい、あ、こっちか、そっちか、そっちです、終わりよ、終わりはありますてた岩の上に家を建てた岩の上に家を建てた雨が降ってきた雨が降り水が増し雨が降り水が増し雨が降り水が増しその家は大丈夫愚かな人が家を建てた砂の上に家を建てた砂の上に家を建てた雨が降ってきた雨が降り水が増し雨が人よ心の家イエスの上に今建てましょうイエスの上に今建てましょうイエスのイエスの上に上に恵みは下る
では初めに、ジョリリン・メルリンさんによって証しをしていただきます。Wow, that was a wonderful song. So, I'm so blessed to hear that one, and I'm so blessed also because I'm the first speaker today. So I was like, oh, I was floating. That was wonderful. So anyway, happy Sabbath, brothers and sisters. 皆さん、祝日おめでとう。こんにちは。おはようございます。I hope the Lord has taken care of you and guided you in various activities you had through the week. この1週間を通して神様がさまざまな形で皆様を祝福されていたことだと思います。Two Sabbaths ago, I shared the testimony here for those who are very, you know, who have heard it, so you are so blessed. Okay, so it's about a prayer.Today, I won't be sharing the same testimony. So for those who have heard my testimony last time, you don't have to worry. 2週間前に安息日学校の時に証をしたところなんですけれども、今日はまた別の証を私は準備していますので、皆さん私の証を2週間前に聞いた方は心配しないで、また新しい私の証を楽しんでくださいということです。Well, I have been continuously blessed through prayer.私は祈りを通してさまざまな形で祝福されてきた経験があります。Back then, my prayer life was on and off. 以前私の祈りの時間というのはあまり充実したものではありませんでした。I prayed only if I needed help. 本当に困った時だけお祈りするというものでした。But I haven't thanked God for the answered prayers.しかしながらも神様がいつも答えてくださっていることに私は感謝しています。 Despite that, God never failed me. So I was kind of feel spoiled. 神様は決して私の祈りを答えないということがなく、いつも私をサポートしてくださっており、私はそのことを本当に感謝しております。 So there might be few pending prayers, but I keep reminding myself, not all my prayers will be answered with a yes.時にはお祈りしたことがすぐに叶えられないとき、忍耐を持って待たなければならないときもありますけれども、私は必ず神様働いてくださると信じています。 Sometimes it's a no because God has other plans for me or for you. 時々、祈りを神様に捧げたことがそのまま叶えられるというわけではなく、神様はノーというアンサーも持っておられます。というのは神様は私のことをよく知っていて、もっと素晴らしい計画を持っていらっしゃるからです。 Or wait for the right time. それとはまた別に、wait、ちょっと、今のは、グッドタイミングじゃないよというアンサーもあります。 In my final year in college, as an education studentI have been preparing for a comprehensive exam. 私の最後の大学生活の時に、私は教育学部で学んでおりましたけれども、卒業直前の最後の試験を控えておりました。It is a licensure examination for teachers, and we must study hard to pass it. それは教師の資格を得る試験資格であり、とても大変なもので、一生懸命勉強しました。So in the Philippines, most schools hire only licensed teachers. フィリピンでは、その資格を持った、方のみが教師の職に就くことができます。So to pass the examination is one of my bucket list. なので、この資格の、に合格するというのは私のバケットリスト、本当目標、最大の目標の一つでした。The thought about the exam made me shiver and sweat.もちろん試験の前には私は本当に汗をかいて、もう震え上がるような、心配で、ドキドキしていました。I shivered with the fact that only 20% among the thousands of test takers
nationwide could pass every year. なぜかというと、過去の統計から何千万、何千人もの、試験を受ける人がいても、20% のみが合格するという厳しい試験だったからです。Some have taken it several times before they could finally pass. 事実、合格するまで何度も試験をチャレンジしなければいけない人たちもいました。So a month before the exam, I talked to my friend what I must do because I felt so uneasy and nervous as the exam approaches.私は試験の前あまりに もう不安と、心配と恐怖で、どうすることも自分を抑えることができなかったので、友達に私は一体どうしたら落ち着くことができるだろうと相談しました。 She told me to trust God and pray. She told me to fast and pray secretly. 彼女は私に神様を信じ、そして、祈って、そして、断食をしたらどうかと私に、アドバイスをくれました。That time I came across Jesus' promise in Mark 11:24 that says, Whatever you asked for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. その時に私は、ここのスクリーン出てますけれども、マルコのによる福音書11章24節の、そこであなた方に言うが、何でも祈り求めることはすでに叶えられたと信じなさい。そうすればその通りになるであろうという説句を思い出しました。A week before the examination, I fasted and prayed, asking God for wisdom to understand its questions and get the right answer.試験の1週間前に 私は断食を始め、そして神様にどうか私に知恵と、そして試験の問題をすべてちゃんと理解するができるような、そういう知恵と、そしてスキルを与えてくださいとお祈りしました。 I also asked God to help me get a high rate between 80 to 90, so I was very demanding.また私は神様に甘えて 80% から 90% の答えを返答で回答できるようにと神様にお祈りしました。A week before the examination, I fasted and prayed. 試験の1週間前に私は祈り、そして断食をしたのです。So the examination came. Before the exam, I was reciting Mark 11:24.そして試験が近づいたとき、私はこのマルコによる福音書の聖句を何度も何度も、自分の中で繰り返していました。Since then, I have never forgotten that verse. その時以来、私はもうこの聖句は私の中に、本当に浸透し、決して忘れることはありませんでした。Exam was finished. However, I was left with an uncomfortable feeling that I may or may not pass the exam.試験は終わりましたけれども、やはり不安は拭い去られることなく、本当に受かったんだろうか、ちゃんとできたんだろうかという不安は、時々残っていました。Though I had prayed already and I asked God. しかし神様、私はもう神様を信頼し祈ったので、全ての結果は神様の手に委ねられていると思っていました。Yeah. So a month after, God answered my prayer.その1ヶ月後に神様からの答えが来ました。I passed the exam, but I didn't get the rate I asked for. 試験は合格しましたけれども、お祈りした 80%、90% の回答率という結果は出ませんでした。But God answers prayer. He has three answers. It might be a yes, a no, or wait.神様はいろんな形で答えを私たちの祈りに答えてくださりますが、3つのタイプの答えが神様にあります。イエス、はい、神祈りに答えてくれる。ノー、その祈りは受けられない。そしてウェイト、この祈りを叶えるにはもうちょっと待ってくださいという答えです。 For new believers or an established one, we should always consider prayer the best way to speak to God, not only when we are in need.神様は新しい信者の方、またいろんな方がこの教会に今日集られていると思いますけれども、神様とコミュニケーションを取る、会話を取るには困った時ではなく、常にお祈りするのが一番の方法だと私は信じていますし、皆さんにそのことをお伝えしたいです。
Oftentimes, our daily prayer becomes stale and lacking in proper conviction or reverence. 時々、お祈りしてもなんとなくこう心が入って心から神様にお話しできていなかったり、神様を信じる確信がなかったり、そういったお祈りの時もあるかと思います。So just imagine yourself not speaking to your loved one or a close friend. Do you think your relationship with them would last? こういう時に、仲のいい友達とか、また、親しい方との関係を思い出してください。もしそういう、中身のない、情熱のない会話をずっと続けていたら、その友情とか関係はどうなるでしょうか。God wants us to fellowship with Him through prayers. 神様はいつも祈りを通して私たちとの関係を望んでおられます。If God says wait or no to your prayers,もし神様が、今はベストの時じゃない、またこの祈りはにはノーと答えなきゃいけないとあなたが、受け取った時は、Always remember to push. P for pray, U for until, S for something, and H for happen. So it's pray until something happens.ここでプッシュという、略語を使って皆さんにメッセージを送りたいんですが、 P は、Pray、 U は、Until、 S は Something、 H は Happen。 So pray until something happens。 どんなに、答えがすぐに得られない時でも、忍耐を持ってどうか神様とコミュニケーションを取ってお祈りを続けてください。 God bless everyone. Happy Sabbath. 神様は皆さんのことをいつも祝福しております。ありがとうございました。次は、アミさん、モエカさん、カナさんの3人によって、特別賛美歌をしていただきます。覚えていてください。あなたが
ありがとうございました。次は尾崎弘明さんによって証しをしていただきます。皆様おはようございます。今めちゃくちゃ緊張してるんですよ。ちょっと噛んでしまったり、あの話が飛んでしまったらちょっと笑ってください。よろしくお願いします。改めまして、本日聖霊杯で2番目に証しをさせていただきます尾崎弘明と言います。よろしくお願いします。まず証しをする前に皆様にお願いしたいことがあります。証を話していく間に何回か質問することがありますので、皆さんには手を挙げる形で答えていただきたいと思います。それでは最初に質問したいと思います。今ワールドカップやってますよね。日本決勝リーグ行ってめちゃくちゃ嬉しいです。で、その決勝リーグに行くときに、この中に日本代表が勝つこと、あるいは決勝リーグに行くことを心の中または神様に願った方いらっしゃいますか？いらっしゃったらちょっと手を挙げていただきたいんですが、ありがとうございます。アリスがめっちゃ手を挙げてくれました。ちょっと何人かいらっしゃってちょっとほっとしてるんですけども。では、なんでこんなことを質問したかと言いますと、私が今回証しをさせていただくのは祈りについてです。何日か前に青年会のメンバーに、普段どんなこと、またはどんな時にお祈りをするかをちょっと聞いてみました。その中では、困った時、食事の前、失敗できないことをする時、いつでも、嬉しい時、なくし物をした時など、さまざまな返答が返ってきました。皆さんも今言った中で、同じ時、または同じことを祈ったことがあると思います。ここでもう一回質問をしたいと思います。お祈りをしたときに、その祈りが答えられたという方は手を挙げてください。よろしくお願いします。結構な方が叶えられていると思いますが、その中で祈った後すぐに叶えられたという方や、その時は叶えられなかったけど思いもしないとき、または思いもよらない形で叶ったという方がほとんどだと思います。もしかしたら先ほど手を挙げられていない方は、私お祈りしたけど答えてもらえてないというのはまだ必要な時ではないのかもしれません。でも安心してください。神様は必ず答えてくださると思います。なぜまたこんなことを聞いたのかと言いますと、私は高校から西洋学院に入学しました。まあ、それまではまあ礼拝やあとお祈りということは全く触れてこなかったわけです。そして西洋に入った時に、みんながお祈りをして何かを叶えられるということが当時の私は信じられないことでした。だってそんな、もうお祈りしたから叶えられたって、なんかもうちょっと不思議じゃないですか。なんでそんなので叶えられるの、じゃあお祈りすれば何でも叶えられるのかと、当初の私は本当に不思議に思ってました。でも三育に入って神様のことに触れ、勉強し、また祈りが叶えられることに叶えられてきて、その疑問がだんだん薄れていきました。ちょっと噛んでしまいましたね。まだ緊張しております。温かい笑いがあってちょっと助かっております。しかしこの時期に私は願いが叶えられるようになっていった時に、ある疑問を持ち始めました。神様にお祈りすると、その人にとって必要なことはどんなことでもより良い形で叶えられることは分かりましたが、じゃあなぜ神様は全ての願いを叶えてはくださらないだろうと不思議に思いました。そしてその疑問が解けたのは一本の映画からでした。その映画のタイトルはブルース・オールマイティと言います。この映画の主人公は人生がうまくいかず、お祈りが答えられず、不運なのに嘆き、天に向かって、神よ、あんたは仕事をしていないと悪態をつきます。その瞬間、神様が目の前に現れ、ならばお前に全知全能の力を与えるから、代わりに神の仕事をしてみろと答えます。その力の中には、お祈りをした人、私たちが祈ったことを聞き、そして叶える力も入っています。本当ならば一人一人の祈りを聞き、選別して願いを叶えていかなければいけません。しかし毎日、しかもあまりにも多い数の願いが来るわけです。もう困った主人公は
もう全ての願いを叶えるという形で、まあ、叶えてしまったわけです。もし今お祈りしただけで全てが叶うとしたら、皆さんは何を願いますか？おそらく僕だったら欲望丸出しのお祈りばっかりすると思うんですが、で青年礼拝の方にもちょっと聞いたんですが、結構欲望丸出しのお祈りが返ってきました。もし全ての欲望が叶うとしたら、この映画の中では暴動だけで済んでいますといっても、町一個がちょっと壊滅状態に陥っています。もし現実で起こったのならば、戦争に発展するか、誰一人として自分で考え努力をしなくなり、人として成長ができなくなると思います。なおかつ欲望だらけの祈りはもはや祈りではなく、神様との会話ではなく、ただの願望になったかもしれません。だからこそ神様は人の祈りを聞き、ただ答えるのではなく、祈った人がより良き道に進むために、全ての願いを叶えず、その人のためになる祈りを聞いて、願いが叶うためのきっかけを与えてくださるのかもしれません。ここで聖句をお読みします。マタイによる福音書7章7節から8節。マタイによる福音書7章7節から8節です。求めなさい、そうすれば与えられる。探しなさい、そうすれば見つかる。門を叩きなさい、そうすれば開かれる。誰でも求めるものは受け、探すものは見つけ、門を叩くものは開かれる。この聖句の通りに、祈ったことは必ず答えられます。ですがそれは種類にもよります。先ほど言ったように、欲望丸出しの祈りはまず聞かれないと思います。ですがその人が本当に必要で心から願っていることならば、必ず聞かれると思います。なぜなら求め探し扉を叩いているのですから。これで短いですが、証しに返させていただきます。ありがとうございました。めちゃくちゃ手震えてます。失礼いたします。ありがとうございました。次は、中川兄弟によって賛美をしていただきます。多分全員分はないかもしれないんですけども、お手元に和紙でできた歌詞カードが届いていると思うんですけども、そちらも一緒にご覧になってお聴きください。
新山萌香さんによって証しをしていただきます。皆さんおはようございます。今日このようにして証しができることに感謝したいと思います。皆さんご存知だと思いますが、私は広島産育学院高等学校で3年間学び、今年卒業しました。私は産育に入学したことは神様によって導かれたものだと感じています。でも私は正直に言うと、最初産育に入学したいという気持ちは全くありませんでした。ずっと別の高校に通うことを考えていました。その高校の受験もしました。それで今でも覚えてるんですけど、その高校受験するときに、その私が行きたかった高校はこう国語の授業以外は全部英語で授業して、すごい英語が伸びるみたいな感じのすごい学校で、それでそこで受験する人も少なくて、だいたい20人くらい受けたら、まあ18人くらいは受かるだろうっていう、ほとんどの人が受かるテストだったんですけど、だからまあ普通にエッセイとか数学をそれなりにできてたら受かると思ってました。でもそれで受験の日を迎えて受験したんですけど、エッセイもまあ大丈夫でしょうみたいな感じで、そんな 100% ではなかったけど、そんな多分数字の通ってることはちゃんと書いたし、その面接してる時もちゃんと多分他の生徒より笑顔で自信あるように話してたと思うんですよ。でそれででもなんかそう話してる時に、その面接の人が私にこうそこまでずっといい感じに言ってて、急に最後でなんか中学校の時のそのレコードを見てたら、あなたの出席率が低いんだけどどういうことか説明してもらえますかって言われました。それで私はその SDA の教会に通ってて、それで土曜日は安息日だからそれを守るって自分で決めていたから学校に3年間行きませんでしたって言いました。そしたらその初めは生徒とその向こうの学校の先生と2人で話してたんですけど、でそれでその時はその人もあそうなんだねみたいな感じで、で成績その出席率はなんか結構低いけど、その成績は普通っていうかまあ良かったんで普通に、それでだからなんか私がちゃんとその休んでた分も全部補ってテストじゃなくてその試験とかも受けてきたから成績はちゃんと保つことができましたって言って、それで終わったんですけど、そしたら次はその親と私と先生で面接するときに、そのお父さんが面接したんですけど、その時にまたその話題が出て、お父さんも同じようなことを先生に言うんですよ。でもなんか娘はでも頑張ったんですよみたいな感じで言ってて、それでなんかそしたらその向こうの先生がなんかその中学校の時に頑張って補ったのは分かったけど、このそこの私が行きたかったところは土曜日に授業があってあるから、その高校の場合中学とまた違うから成績が悪くなるだけじゃなくて進級することも難しくなるってはっきりその試験中に言われて、こうなんか面接試験っていうよりかはすごいなんか面談みたいな感じになって、最後あその時に私あこの学校落ちたかもって悟りました。そしたらやっぱり2日後に発表があってやっぱり落ちてて、あ私はその数少ない不合格者に入ったんだと思って、やっぱりちょっとやっぱそこの学校に行くことしか本当に考えてなかったので、その時は本当に辛くて、こう一人でその結果見に行ったんですけど、こうバスその
駅から遠くてそのバスでそこの学校に行くんですけど、その合格者と一緒にバスに乗って帰りたくなかったから一人で泣きながら35分ぐらい京都駅までずっと歩いて歩いてたのを今でも覚えてます。でそれでこう学校の先生とかにも学校落ちましたって言って言った時に、そのまだ他に受けれる私立の学校だってあるし、その確実に入れる公立の学校に行く手段もあるって言われてたんですけど、でもやっぱりどの学校を見てもその土曜日に授業がある学校がほとんどで、だからその学校に行けたとしてもそのまたその土曜日のことでまた悩み続けるんじゃないかなって思うようになって、それで親と話したんですけど、その時に産育に行けば、まあ、土曜日は絶対教会に行くから守れる、安息日は守ることができるから、その自分が中学の時に守ってたものが保たれるってなって、あそうだねみたいな感じになってそれだけが理由で産育に入学する決断をしました。私は産育に入学した当初、毎日が戸惑いの連続でした。ずっと一人っ子で家で一人で過ごすことが多かったので、常に他人と24時間同じ建物で生活することが本当に苦しかったです。遅寝遅起きの習慣が身についていた私にとって、10時に寝て6時に起きることになれるのにも本当に苦戦しました。1年生の1学期の前半、私はあまりにも家に帰りたくて仕方がなく、母に泣きながら電話を深夜までしていたのを今にも覚えています。本当にこの学校に入学してよかったのかなって考えることも数多くありました。しかしマイナスな気持ちで生活していっても気持ちは暗くなるだけだから、ここの学校でしかできないことをたくさんしていったら学校は楽しくなるんじゃないかなと思い始めるようになりました。なので私は聖書の学びを深めたり、友達とコアヤや賛美、個人の賛美グループで賛美したり、友達と祈り合っていくことを大切にする生活を意識するようになりました。そうしていくうちに賛美することの楽しさや、賛美でたくさんの人の心を動かせられること、神様のことを第一に生活することで、神様は私が必要なものをすべて与えてくださるということに気づくことができました。そして神様の大きな愛を改めて知ったことで、私はバプテスマを受け神様に従っていく決心をしました。私は産育でしかできないことをたくさん経験し、充実した高校生活を送ることができました。私が産育に通ったことは神様が計画された最善の道だと感じています。この神様のお導きを本当に感謝します。私は4月から国際キリスト教大学に通い始めました。それで少し話が戻るんですが、私は高校はそのほとんど英語の授業をする学校に行って英語を伸ばしたいっていうのが私の第一の目標だったんですけど、それが叶われずに、その産育に入ることになりました。それで産育に入って思ってたことは、そのイギリスで2年生の時にも留学したんですけど、自分のその英語のレベルはまだまだ伸ばす必要があるって本当に心の底から感じて、だからもしその高校に、その自分が希望していた高校に入れたとしても、またそこで英語とか他のことでまた苦しんだり、その土曜日のことだけじゃなくてその英語のこととかでもまた苦しんだ生活を送っていたんだろうなと私は今感じています。それで国際キリスト教大学に今通ってるんですけど、そこではその授業を英語で受ける授業と日本語で受ける授業両方あって、両方受けないといけないので、私がその中学校の時に思い描いていた学校生活を大学ですることができるようになりました。
なのでそれでしかも土曜日に今のところは授業もなく安息日は近くの関町教会に通うことができています。なので神様は本当に私がその高校じゃなくてもちゃんとその先に私に必要な時にその欲しいっていうかその私が求めているものを与えてくださるということを本当に感じています。それで大学が始まって産育に比べて生活環境は本当に大きく変わりました。産育の時のように周りの人と祈り合ったり賛美することが当たり前ではなくなってしまいました。時にはそれが心細かったり苦しかったり息苦しく感じてしまう時もあります。しかしこのような環境にいるからこそ私が産育で学んだ神様の大きな愛を新しくできた友達に伝えていくことができると考えています。皆さんの中には今辛いこととか苦しいことがある人とかなんで私はこうなったんだろうって思っている人がいるかもしれませんが神様はどんな時でも私たちのためにより良い道を備えてくださっていると思います。そのことを忘れずに神様のご計画に祈り求めていくことを皆さんと共に意識して生活していきたいなと思っています。最後に聖句を読んで終わりたいと思います。箴言の3章5から6節口語訳でお読みします。心を尽くして主に信頼せよ。自分の知識に頼ってはならない。すべての道で主を認めよ。そうすれば主はあなたの道をまっすぐにされる。ありがとうございました。ありがとうございました。次に山崎匠さんによって証しをしていただきます。青年礼拝を持つ機会を与えてくださり感謝します。この4月から大阪センター教会に通っている山崎匠といいます。4人目の証しですので少し皆さんお疲れかなと思うのでもう手短にお話をさせていただきたいと思います。クリスチャンの方々にお聞きします。クリスチャンとしてこの世で生きる中で皆さんは何か心がけていらっしゃることはありますか？私はクリスチャンとして明るく生きていこうというふうに思っています。なぜならこの世でどんな状況にいようと私たちには希望があるからです。クリスチャンがこの世で明るく生きることによってイエス様に興味を持つ方も増えるのではないかなというふうに思います。クリスチャンが明るく生きている理由には根拠があります。その根拠はこの聖書に書かれた御言葉です。特に SDA は聖書を包括的に学ぼうとしている宗派だなというふうに感じていまして、その希望もこうより正確に理解できるのではないかなというふうに思っています。希望はここにあります。もちろんこの世を生きる上では悲しいこととか悔しいこととか虚しいこととかいろいろあると思うんですけれど、聖書に書かれた希望を考えたり、あとイエス様の再臨のこととかを考えると、それはこう取るに足らないことなのかなというふうにも思います。その希望を知ってるはずのクリスチャンが暗く生きていたら、ノンクリスチャンの方々はどう思うでしょうか？きっと私たちを通してイエス様を知っていただくっていう機会も減ってしまいますし、あ、聖書って大したことないんだろうなっていう、大したものじゃないんだろうなっていうふうに思われてしまうかもしれません。ご存知の通り日本のクリスチャンの割合は 1% で、私たち SDA はその中の 1%、人口にして日本でいうと1万5000人ちょっととすごい少数派であります。でまたこう日本はこう宗教に対してそんなにいいイメージを持たれてない方も多い中で、イエス様をこう知ってもらうっていう、一つの方法が、あの人はこうなんで明るいんだろうとか、なんかあの人違うなっていういい意味での違和感を、
感じてもらうことだと思います。ここで聖句を読みたいと思います。フィリピの信徒への手紙4章4節5節です。今こちらに出ているのでそのままお読みしたいと思います。主において常に喜びなさい。重ねて言います、喜びなさい。あなた方の広い心がすべての人に知られるようになさい。主はすぐ近くにおられます。このあと青年礼拝の最後にイエスと共にという歌を青年有志で賛美したいと思います。世の中暗いことであふれていて、こう楽しいこと、あ、これがあれば幸せになれるっていうものをこうやっと見つけても一瞬で終わってしまう。より幸せになろうといろいろさまよってみても答えは正直見つからない。この世でこう生きることがこう虚しいことなんじゃないかなというふうにも思ってきます。しかしそれでも神様の言葉に頼ってイエス様を知ったとき光が見えてくる。聖書の言葉と聖霊が 私をその光へと導いてくれる。主と共に歩む道は光であふれている。そのような、歌詞になっています。聖書にある神様はいつでも私たちを迎えてくださいます。気づけば聖書の反対と聖書の考えと反対の行動をとってしまう、そんな私ですが、私にとって聖書はいいものです。頼るものの少ないこの世の中で、人生の指針になるものだと考えています。聖書の希望を知っている、どう生きるのかが正解がわからないこの世で、指針、生きる指針を持っている私たちは、明るく生きていきたいというふうに思っています。そして、イエス様に従う道は希望に満ちているということ、ということを世の人々に明かしできる、クリスチャンでありたいなというふうに思います。短いですがこれで、証しと変えさせていただきます。それでは青年有志の皆さん、前に出てきてください。